皆さんおきげんよう、ヘズマリューさんと、シネッチョさんが、ひろゆき乙武さんの、演説に行って、まあ、それをやっちょさんの枠で見たんですけど、まあ、非常にヘズマリューさんがかっこよかったですね。最後にマイクを渡されて、この演説の最後の締めでね、なんか素人の方っていうか、その一般の方で、意見ある人いますかみたいなことで、ヘズマリューが挙手して、最後、ちょっとやばい人に渡しちゃったねって、まあ、ひろゆきが言って、で、喋って、まあ、一言ね、言ったんですよね。まあ、そんな短い話なんですけど、やっぱその自分は乙武さんの本にすごい感銘を受けた。で、自分の身内には障害者のいじめられっ子がね、いるみたいなこと言って、でもなんかそこでね、悩んでたんだけど、乙武さんの本を見てなんか勇気づけられた。本当ありがとうございましたみたいなこと言って、最後もこんなんだったんですよね。で、俺それ見て思ったのはね、ヘズマリューさんとかね、優しい人なんだよね、絶対。優しい上で、なんか、どっかさ、心に傷があったりとか、まあ、人にはないハンデがあったりとかして、なんかああいうさ、迷惑系とかになったと思うんだよね。本当にヘズマリューが嫌なやつ、悪いやつ、陰湿なやつってさ、周りは言わないじゃん。青汁王子とかさ、ね、意外とそういう、関わった人は言わないじゃないですか。で、やっぱなんか、まあ、彼も、まあ、結婚して、なんか、考えが変わったっつうか、スタンスが変わったっていうか、なんか、凛々しくなった顔つきも、でね、演説を聞く姿勢も良かったんだよね。良かったし、やっぱ最後ね、ああいう言葉が出たのはね、まあ、ちょっとびっくりしたし、なんか、すごい男前に感じて、あの場を閉めたっていうのはね。で、前からその、彼がホームレスやってた時から、なんかホームレスのおばちゃんにちょっとなんか、こういうふうに助けたとか、そういうこともしてたし、意外とね、弱い立場の人に目を向けて、なんか関心がある人なんだよね。で、今回のその演説にさ、まあ、最前列にヘズマリューさんいたんだけど、それもね、なんか自分が目立とうとか、なんか、迷惑系としてのさ、なんかやろうとか、そういうの全くなくてさ、本当に、純粋に、一、その、ね、乙武さん、弘武さんの、なんかファンとして、支持者として、なんか演説に来て勉強、なんかさせてもらいました、みたいな感じのスタンスで、心構えとかも非常に良かったんですよね。なんか顔つきは良くて。で、やっぱね、俺思ったのがね、やっぱ結婚したじゃないですか、ヘズマリューさんは。で、やっぱ、ああやってね、結婚したらさ、背負うものとか責任が増えて、やっぱ、変わるんだなって思いましたね、なんか。で、まあ、確かに捕まってるんだけどさ、でも本当にさ、なんか、人をさ、なんか、陥れようとかさ、なんか、そういうことをして捕まったわけじゃないじゃないですか。なんか、陽気な悪いことで捕まったわけで。で、そのヘズマリューさんの隣に、まあ、某、金髪の、まあ、結構、ルックスのいい、まあ、配信者がいて、まあ、その方もまあ同じ迷惑系なんだよね。で、ヘズマリューさんにブラックジョークを振ったんだよね。その演説中に。なんかとんでもないこと言ったんですよ。ちょっとそれ見てみましょうか。今5時39分。なので、要は高校を無償化したら財源足りないから困いや、間に合ってよかった。野田君が誘ってくれたんだ。じゃあ大学どうなのって、他の国は大学無料で全然回ってるんですよ。なので、そこら辺の、その中、財源どうこうっていうと、他の国回ってますよ。なぜなら、学歴が多い人たちが多い国の方が、平均年収が高いので、結果として年収が高くなります。で、年収が高い人が多いと、税収が増えます。だから、教育にお金突っ込んでも回収できるよねっていう、すごく当たり前の話なんエですゴね。サ、で、乙武じゃあ、さん。教育がどれぐらい大事かっていうので、例えばじゃあ、一切誰の教育を受けませんっていう国で、もうみんな中卒くらいの知能しかありません。乙武さんなんはか、二次方程式とか分かりませんっていう国なになそっうたしら、て、もう肉体労働以外の教仕えて事ってる。なかなか難しいじゃないですか。そうすると、それで下年半収身上げ大満てって、足。経済良くしてやっご体ぱ難のしい。肥満足。なので、下その半先身進大国満が先進国らしく暮らすには、足。最やっ悪ぱなりみんやつなや。がなんで高なんどかな下半高身度な人仕間事とがしてゴ生ミみや。たいな、なんでそのやん。高度な仕事みんなをやるで、から、その切り身食べなてんかの。安喧嘩心売っちゃうんか、なマジ人で、儲けてもらって、誰に喧嘩売ってんの。もう考えなきゃいけないんヘだけズボど、ス。なんなんとでかその乙武高さ校んのとか演大説学に来のちゃうのよ、国ディがス。出さないもうシやステるムじだゃん。なと実思っって。てのはあんま、キモいよ。実じだゃん。本当そうにじゃん。今、ひろゆきさん言った通り、教育本当じゃん。にちゃんと予算大満投じ足。ても、それ回収できるから、ディスりむにしなろんそこに投資しないと、ちゃんの？どうと。考えてもこれディスりになるでしょ。ねえ、乙武さんは、なんかね、手足がないのになんか、あそこはビンビンで元気だみたいなことを、あのタイミングでさ、ぶっ込んだんでしょ。まずいよね。TPO ってあるじゃん。TPO って言葉ね。で、ヘズマリューが、ちゃんと真面目に怒ったのは、なんか好感持てましたね。僕はすごい。でね、ひどいじゃなくてさ、キモいって言ったじゃないですか。もうすごい軽蔑してるよね。多分まあこれだけじゃなくて、今までの付き合いとか、まあ、どんな付き合いして、どう思ってるのか細かいことわかんないけど、まあ、
総合的に、まあそういう言葉が出たんでしょうね。でさ、結局さ、今さ、まあこれ真面目な話なんですけど、日本って結構さ、生きづらくてさ、まあこれ見てる人とかも、普通に働いてる人とか多いと思うんだけど、結構、なんか年々大変になって いくじゃないですか、働くってことが、まあ、納める税金だの、なんだのってね、いらんお金がね、たくさんかかったりとかして。でさ、こういうさ、もう、ひろゆきと乙武さんの話とかをさ、普通のさ、配信者とかでもさ、まあ、真面目に聞くんだよね、みんなね。何考えてんだろう、何言うんだろうってさ。で、純粋に話聞いてさ、楽しいわけよ。ね、自分の生活に直結することばっか話すじゃん、ひろゆきとか。で、ヘズマリュウも、まあそういう感じのスタンスで聞いたと思うの。本当にね、話を聞きに来た。ね、でもさ、やっちょさんに限ってはさ、完璧にさ、自分のさ、なんか、己の利益のためとかさ、低下マインドで来ちゃったじゃん。で、ね、あと、タイトルがさ、もう、乙武さん、ひろゆきさんの演説に突入に来ましたってタイトルだったわけ。まあ、それもさ、もう、見事になんかこの、絡まってるというかさ、この TPO をちょっとね、ちょっと間違えちゃったよねって思うんだよね。で、あとさ、YouTube とかも、非常にね、これも日に日にね、厳しくなってるんだよね。だから、迷惑系とか、逆張りとか、不謹慎系とかさ、なんかね、志村けん、木村花さん、なんか亡くなっておめでとうとか、そんなこと言ってるやつってもういないしね。前はたくさんいたけどさ、あと、亡くなった人のさ、弟ですみたいな、木村花さんのね、僕は弟ですとかさ、そういう人もいないし、もうね。だからさ、もう何言いたいかって言ってさ、不謹慎とか迷惑系とか凸とかがさ、もう古いんだよね、やってることが。って思う。だから分かりやすく言うとね、ホストがさ、もうスーツ着てないじゃんって感じだよね。今ホストってカルチャーズじゃないですか。って感じでなんかスーツ着てるホストなんていないじゃん。そんな感覚だよ、俺からすると。その迷惑系とか不謹慎系とかはね、もうやってる人いないから、やってる人ももうやめてるんだよね。で、要はさ、この絡みを見るとさ、やっちょさんは、ヘズマお前だって刺身食ったりいろいろやらかして、そういう芸風じゃないか。何ここで、なんか、真面目にね、かしこまってるんだよって、それお前じゃねえだろって、俺の知ってるヘズマじゃねえだろって、まあ、言ったと思うんだよね、気持ち的に。でもさ、ヘズマリュウさんは、やっぱ年々、ちゃんと対応できてるよね。その時代の流れとかさ、まあ、自分の私生活とかにもさ、結婚とか変化あったりとかさ、いろんなことがあって。で、やっちょさんの方がさ、なんか、精神と時の部屋じゃないけどさ、なんか、やっぱ、ネットだけでさ、なんとかなっちゃってるからさ、まあ、社会にそんなにさ、強い関心を向ける必要ないと思うんだよね。で、俺らっていうのはさ、今社会にさ、強い関心を向けざるを得なくなってるわけじゃないですか。いろいろ金銭面とか、仕事面とか、どんどん大変になってるから。で、ところでさ、なんか、やっちょさんの方がなんか、まあ言っちゃ悪いけどさ、もう全体的になんか取り残されて、なんか、感じはするよね。だヘズマリュウは、もうさ、もう俺そういうのじゃねえからってね、今更刺身とかさ、やったけどさ、そんな過去の話持ち出すんじゃねえよとかさ、今こうやって俺は真面目にさ、乙武さんね、障害者のね、こととかそういうのをさ、ちゃんと聞きに来てんだってね、これからの日本もさ、心配なんだとかさ、思ってると思うんだよね。でさ、ヘズマリュウさんもさ、コンビニでバイトしてなんか生活保護申請したとかも、あったけどさ、もしかしたらだけどさ、本当にさ、一応社会とちゃんと関わるのが必要なのかなと思って、真面目な気持ちでね、コンビニの、バイトしようと思ったのかもしんないよね。それでさ、あとあの人はね、ちょっと前にはスーパーの、なんかバイトとか仕事とか して、でもやっぱ結局ね、アンチに見つかってなんか通報とかで、店に迷惑かかってもできませんってなって、まあそう考えるとね、やっぱ、なんか、うん、もちろんさ、汚れ、で有名になったし捕まってるんだけどさ、なんか人間的にさ、その年齢とともになんか進化されている方なのかなと思うよね。それ考えるとね、やっちょさんの方がなんか止まってるんじゃないのかなと思う。でもまあ本人が永遠の12歳って言ってるから、まあそれでいいのかなとも思いますね。まあ最後にヘズマリュウさんがこの場を締めたスピーチをまあ切り抜いて、まあ最後1分ぐらいかな付け足してこの動画をお礼にします。まあ、どうも最後までありがとうございました。大竹さん、はい、ヘズマリュウです。はい、本当に嫌えるものなんです。
ですけど、はい、どうしても感謝していることがあるので伝えたいです。ありがとうございます。24年前、自分は小学1年生、7歳でした。で、身内に障害者いるんですけど、あの本読んで、いじめにもマイクを持つ方、もうちょっと上から多分乙武さんを見て上向いちゃってって声が、マイクに、はい、お願い。当時小学生の頃に身内に障害者がいて、で、登下校するときにいじめなどに遭ってたんですよね。で、あの本を見たときに、当時教師からしてもう衝撃的で、こういう人も頑張っている人がいるんだなと思って、で、すごい元気が出たんですよ。で、そのことについてもう24年越しになるんですけど、ありがとうございました。嬉しい。本当に感動しました。ありがとうございます。すいません、最後になるんですけど、去年ですね、NHK とか K から国民を守る党で出馬したんですけど、自分は大失敗しました。なので、乙武さん、無所属ですが、頑張ってください。応援しています。ありがとうございます。ヘズマリムさん、元気もらいすぎてやらかしたでも嬉しいです。本当にね、今ヘズマさんが言ってくださったように、身内に障害のある方がいる、もしくはご自身が障害があるという方から、本当にこの20数年間乙武さんによって勇気をもらいましたとか、希望の星でしたというふうに言っていただくことは突き合って、それは本当にありがたいなというふうに思っています。ただ僕自身が楽しそうに生きている、その姿で元気を与えるというのをもう20年間十分やってきたと思うので、今度は違うことで仕組みを作る、ルールを作る、予算を作る、こういうことで皆さんに何か貢献していきたいなと思ってますし、今度はそういうことで皆さんに、やったあの人は政治家になってよかったというふうに感謝されたいなというふうに思ってますので、ぜひ応援していただければと思います。というわけで、お仕事終わりましょうか。終わります。はい。はい。